はい。まさかの、時間経過で敗北という設楽原の戦い、ちょっとリベンジをということで、まあ2回続けて同じ動画を撮るのもすでに勝ちは見えてどうかとは思ったのですが、まあとりあえず撮ってみます。もう1回見れば十分ですよって方は、まあね、勝利をなんとかできればいいんですけどね。さて、課題はどこだ。忠勝のところ。忠勝よりもあの。佐久間隊が寝返った。馬防柵のとこだな。この機を逃すな。問題は徳川の砦を潰し信長を撃退するぞ。真田の三男ども背後をお頼み申すぞ。この状況では寝返りに飛びつくし、上にこそ都合が良すぎる。真田昌幸、ここで止める。徳川の忍びか。狙いは佐久間隊ではなく私か。私一人を足止めしたところで、武田の本体はすでに。まさか。グッド、たやし、生きて返すな。勝頼様をお守りで。マサトよ、勝利条件変更。無働きなど自慢にならぬ。手通りにございます。たばかられたか。やはりおびき寄せられたか。周到に罠を張っていたな。一刻も早く勝頼様のもとへ向かわねば。これでいちいち止められるのがちょっと。おのれ、おだわ。まさたれ。なぜだ。なぜあれほどの鉄砲が。勝頼様、南西方面は手薄ゆえお引きあれ。まさか勝頼様のこと頼んだ。皆の者、勝頼様をお守りする戦だ。
織田の重工へし折ってくれよ。ゲームの中にいるアイちゃんのマジを倒して武田は死の中に閉じ込められた。ここは早く切り抜けるしかないですね。勝頼様がおられる限り開門。作業さん、もはやこれは戦ではない。一刻も早い幕引きを。受けたまわった。高津にお任せあれ。やっぱり教会人になるとハイパー化してるのかな。勝利条件変更。ここで本田忠勝か。策はなくとも止めねばならぬ。敗北条件変更。そうこれいらないって。守り玉すべて信長が食らってくれる。どうするかな。こっからですよね、問題は。まとめさんをまあ敵はしないだろうな、ここは。まずはこの周辺を。敵陣を少しでも脅かし、勝頼様を無事に退却させてみせます。追撃です。逃がしてはなりません。
強さよ。織田にはまだこれほどの部屋だ。どれだけ持ちこたえれば追撃を防げるのか。熱くなるな、マサユキ。らしくもない。引き際を誤るなよ。この柵の突破が厄介ですね。素晴らしいお働きですな。とりあえず勝頼様の進路はこれで大丈夫はないな。これは時間制限ないのか。全体の時間制限がやばいし、あ、これでちょっと楽になった。なんという強さよ。これだけの鉄砲を揃えるとは、信長は戦のあり方さえ変えてしまう。兄上はそれに気づいたゆえに、あえてその身を投げ出し、家を守った。少しでも脅威を除き、勝頼様を逃がす。しかし、それさえ信長の狙い通りだ。そうであっても、犬死にではない。我らは生きて、その証を立てるのだ、マサユキ。不働きなど自慢にならぬ。ここまではたやすい。敵将討ち取ったり。鉄砲隊長があとどんだけいるのかわかんない。もう何かわしたらまた時間制限して終わっちゃうから。あれまた、武田の意地か。別に信長倒さなくてもよかったのか。この間です、兄。撤退を。すまん、マサギ。兄はここで捨て石となる。勝頼様を、真田を頼む。そんな、兄上。はい、なんとか、なんとか終わりました。いやー、これは難易度高いですね。バカな、こんな、正景、正継、信綱も。勝頼様、もはや一刻の猶予もありません。直ちにお引き上げを。そんな、私は何を。勝頼様。分かった。すまない、正幸。信綱、正輝を、お前の兄たちを。今は勝頼様が落ち延びることが何より肝要。この正幸を必ずお守りいたします。
ったからね、正幸が真田の投手になれたといえばそうなんですけれど、リベンジなんとかなりました。設楽が原の戦い、あのね、庭滝川笹あの辺りの境界エリアが解除されたのが救いでしたね。がむしゃらだったので、何がきっかけになったのかよく覚えてないですが、というわけで、石山合戦が伏線上追加されました。さっきの寝返りをやった佐久間がここでなんかありそうですけど、というわけで、長篠の戦い2つ目、設楽ヶ原、以上となります。ご視聴ありがとうございました。